カリカトブです。今日は7月の23日火曜日です。ということでめっちゃ青空です。めっちゃ青空、そして海も綺麗です。ということでですね、今日はですね、ちょっとこんな格好してますけど、なんかライフセーバーみたいな色ですけど、今日はちょっとシュノーケリング砂辺でやってみたいと思います。実は週末にですね、タイからお世話になってたダイビングのショップの方が沖縄に来られて、一緒にダイビングする予定なんですが、ちょっと天気悪そうですが、その時に使う景気剤、まあ、シュノーケリングでも使えるセットを自分で持ってるんですけど、多分去年のいつ使ったんだろうっていうぐらいから使ってないんで、ちょっとそれをテストしようと思って来ました。ウェットスーツとフィンとマスク、まあ、一番心配なのがマスク大丈夫かなって思うと、ちょっとウェットスーツもカビ生えてそうなんで、その辺ちょっと綺麗にしたいなと思って、もうついでに海で泳いじゃえっていうことで海にやってきました。ということでですね、今砂辺の今は浄化槽前って言って、こっちが浄化槽多分なんですが、こっち側にもここでもシュノーケリングできるみたいなんですけど、あんまりしてる人見たことないんですけど、一応ここの階段降りてシュノーケリングできるみたいです。なんですがちょっと移動してこの奥のまあダイビングとかよくいっぱいいるところで、ちょっとどういう状況か今日なってるか分かりませんが、シュノーケリングやっていきたいと思います。ということで移動します。はい、ということで移動してきました。結構やってますね。結構シュノーケリングダイバーもいますね。多分ここから入るのがいいのかな、シュノーケリングも。ここからやって、その辺シュノーケリングやってる方いますね。ということで、ちょっと準備して、ここから入りたいと思います。で、ちなみにさっき言い忘れましたが、今回こちらのインスタ 361X の防水ケースも買って、実は全然テストしてなくてですね、大丈夫か不安もあるんですが、まあいきなりダイビングで深い水深で水圧かける前に、ちょっとこのシュノーケリングで一回テストしていきたいと思います。それでは準備しまーす。ということで着替えてきました。って めっちゃ上は空いてますが、一応ですね、まあ、安全と、この時期多分ウェットスーツシュノーケリングだと暑いんですが、ちょっとウェットスーツの、まあ、破れてないなと思いながら、これで一応確認したいと思います。で、景気剤ですね、こちらマスクとピンでブーツも履いてます。ということで、あとこちらがインスタ 361X の防水ケースです。こちらに入れてやっていきたいと思います。もうどうなるか分かりませんが、とりあえず試してみます。それでは早速海の中に行ってきます。
ということでいかがだったでしょうか。もっと長く泳いでたかったんですが、ちょっと今日は時間がないんで、とりあえずテストっていう感じでやってみました。ちょっとインスタ 361X の画像自体はまだ見てないんですが、どんな感じでしょうか。まあ実際に潜って、まあもちろん1メートルからちょっと素潜りして、ウェット着てたんで2、3メートル、2000までも行ってるかな、1メートルぐらいかな、はもちろん全然大丈夫でした。確か何メートル、30メートルまで行けるのかな、あの防水ケースで、なので大丈夫でしたが、その画像はどうでしょうか。まあ、こんな感じで、まあ、以前のインスタ 361X がない時ですねの防水ケースでやった時は、ちょっとあのスティッチング360度の180度と180度のちょうどカメラの接点の部分の合成スティッチングって言われる部分があまり綺麗に加工できてなくて、まあもちろん専用のなんか別のソフトとかでやればいけるかもしれませんが、インスタ360が提供しているソフトではちょっとうまく綺麗にならなくて、その部分残念だなと思ってたんですが、今回はうまくいくからちょっとその辺もちょっと確認してみたいんですが、まあ今回いろんな360度の画像やら、まあ、その部分の切り出しとかお見せしていると思いますが、どんな感じでしょうか。まあ、海の中もいいですよね。まあ、実際あと砂辺、実はですねシュノーケリングをしたのは僕初めてでして、この砂辺で、で砂辺のポイントいくつかあって、僕が潜ったのはなんていうポイントかな、ナンバーワンって呼ばれるのがちょうど、まあ見えないでしょうね、このこちらから言うと一番奥、このズームしてこっちだな、このこっちのこのここの部分から入るのがナンバーワンって呼ばれるポイントだと思います。そこがちょうど浜屋そばとかがあるところの T 字路からちょうどドンと出たところで、僕が潜ってたのはこちら、こちらの部分、この部分ですね。ここから入ったのは、すいません、ポイントの名前忘れましたけど、ここもポイントです。で、多分ですね、潜ってる、あ、今ダイバーわからない。そこに、そのあたりにパシャパシャしてるダイバーがいますが、多分このちょうど、あずまや、このあずまやのところから潜っていくのも一つダイビングのポイントあるみたいです。で、僕実際全然ポイントわからないんで、すごい適当にこのあたりから、だーっと出て、まあ、そんな深場、まあある程度何メートルだ、多分5メートルぐらいの水深の場所まで行ったと思いますが、まあその程度で済ませておきました。なのでちょっと今回はちょっとあまり時間なくて、ちゃちゃっと潜っただけですが、またいろんな場所潜ってちょっとこういったシュノーケリングポイントもお伝えしておきたいなと思います。まあ、シュノーケリングちょっと流されたりしてる事件も、事件じゃない事故かもう起こってるんで、恩納村の僕もシュノーケリングしたことあるアポガマ、多分動画にもしてるんですが、アポガマで先週かな、米軍の海兵隊の方が3人ほど流されて、一応命には別状なくて救出されたそうですが、そういった危険の場所もあるんで、ちょっと気をつけてやっていきたいなと思います。ということで今日の動画は以上です。もしよかったらチャンネル登録、高評価ボタンなどもよろしくお願いします。ということで今日はありがとうございました。さようなら。サリーカップ。バイバーイ。